3種類頭入れて。はいよ。4だ。雰囲気は。
いいバッターはホームランの後も続くよ。はい、3回お願いします。さあ、雑に行かないよ、雑に。今の来たら。いいよ、誘ってる、誘ってる。さあ、バンバン行こうぜ。いや、ボールで。俺2本打たれた。俺もインコース投げまくって。俺ヒデのインコースね。
大丈夫です。あ、やりますよ。出身やる。いいですか。すみません。じゃあお願いします。だけいただきます。お疲れ様でした。ありがとうございます。はい、じゃあこのバッターだけやります。はい。ないさ。
かんないです。いや、ナイスピッチャー。今日ダブルヘッダー確定で1試合勝ったらしいし。危ないって。最後で。当たんなくてよかった。